邪気に覆われていた空は晴れ、辺りにはきれいな花が咲き乱れている。うららかな日差しの中、リムルルはコンルと共に森を歩いた。草花の芽吹き、動物たちの足音、彼女の手で守り抜いた自然の息吹、春の風を全身で感じながら、家族が待つカムイコタンへと向かった。険しい道のり、見知らぬ土地での激闘、リムルルが語る壮大な冒険譚へ、姉は静かに耳を傾ける。全ての話が終わった後、ナコルルはリムルルの頭を撫でた。よく頑張ったねと微笑む彼女の顔は、静か御前が最後に見せた表情によく似ていた。今日もうららかな日差しがカムイコタンの森を包み込んでいる。リムルルは動物たちのぬくもりを感じながら、そっと目を閉じた。これからもずっと姉と共にこの世界を守っていくことを心に誓い、彼女はまどろみの中へと沈んでいくのであった。この旅でちょっとは強くなれたかな。私も姉様を守れるぐらい強くなってみせる。